が行くキングダムハーツドリームドロップディスタンス実況プレイ。皆さんどうもこんにちは、木更津です。お初の方は初めまして、見てわかる通り今回は空の方でトラバースタウンのイベントをやっていきたいと思います。ということで3番街に向かいましょう。はい、ということで3番街の前にやってきたので今から入っていきたいと思います。こっちこそ戦闘が起こるんじゃないかなと思います。リクの方で戦わなかったので。任せろリク。リク君がうまくやってくれたようだね。こっちは俺たちが引き受ける。ソラはあいつを頼む。分かった。また箱猿ですか？召喚したってこと？召喚するのってザコだけじゃなくてボス級も出すの？スペル感が召喚するドリームイーターをやっつけろ。いやー燃えろ、イカズチよ、光よ、ないよ、力を。まだ召喚するってこと？一発がでかいな。当たると当たらないことが多いけどためが長いから今まで戦った敵ボス級全員出てくるんだろう。どうせ光よ、痛い、いやしよ、燃えろ、とどめだ。最大ヒット
ポイントアップ、ドロップボーナスの種類アップ、やったね。でも召喚してたスペル感でしたっけ、本体倒してないんですけどいいのかな。ああまた逃げられた。よしは今度はどこだ。どうやらこのトラバースタウン以外の世界へ逃げたようだね。もう僕の力は届かない世界だ。そうか、ミッション失敗ってこと。俺が追いかけるよ。え、今さらゲームの参加者じゃないからダメとか言わないよな。さあでもいいんじゃないかな、ソラ君的に言うなら心がつながってるんでしょ。あ、じゃあ行ってくるよ。空、ん？ありがとう。空の言う通り難しいことじゃなかった。うん、なんだかネク変わったね。そうか、うん、かっこよくなったよ。はお友達と会えたら今度は私たちの町にも来てよ。そうだな、渋谷で待ってる。あ、約束だ。リク君に伝えておくことはある。うん、自分で伝えるから。とどめナックル、攻撃力が高いキーブレード、リアリティシフトは発生しやすいがクリティカルは発生しにくい。スカルノイズで行くから使いません。卑怯者さ、ピーター。卑怯で結構、悪者はそういうもんだからな。自分で悪者って言っちゃってるよ。ピート、そんな小悪党みたいなことを言うんじゃないよ。私たちにはすべての世界を手に入れるという大きな目的があるんだからね。君たちには悪いけど、そう思い通りにはならないよ。この状況をよく考えて言うんだね。王妃がどうなってもいいのかい。ミッキー、私のことはいいです。マレフィセントの言いなりになってはん。ミニー、マレフィセント、一体何が望みだ。そうだね、まずはこの世界を私たちの住みやすい場所にしてもらおうかね。まったくだ、ここは眩しくていけない。いや、マレフィセント、君がそんなことでここまで来たとは思えない。本当の目的は何なんだ。さすがだね。私が外の世界を知るきっかけを作った人物、ゼアノートを知っているだろう。どうして彼を。やっぱり知っているようだね。彼に聞いたのさ、心を闇に引き入れる方法、そして世界の七つの純粋な光の心。その七つの光を手に入れれば世界も手に入るとね。でも私の思惑とは少し違っていてね、世界は思った以上に複雑でうまくはいかなかった。だからね、思ったのさ、私は私のやり方で世界を手に入れよう。お前たちは確か世界のデータとやらを持っていたね。それを渡してもらうよ。この前俺が閉じ込められていたやつさ、あれをこっちによこせ。データをどうするつもりだ。
お前に教えるつもりはないよ。おっと、みんな大好きな王妃がどうなっても知らないぞ。どうやら要求には素直に答えるつもりはないようだね。こうなれば消えてもらうよ。このチャクラもまさか。王様。ミニー。ちょっと待って。マレフィセント。観念するんだ。今のアクセルの武器でしょ。マレフィセント、計画失敗だ。ひとまず逃げよう。そうだね。また出直すことにする。欲しいものがここにあることは分かったからね。アクセル、アクセル、待ってくれ、マレフィセント。闇の力を使ってここに。無茶なことを。でもまさか君に助けられるとはね、アクセル。違うな。もうリアだよ。俺の名前はリア。記憶したか。記憶したよ。かっこいい。キーワードグロッサリー、セブンプリンセス。セブンプリンセスに関することが記されている。やばい、アクセル来たよ。やったー。クロニクルコーテッド、コーデッドだった。これはなんだろう、ドコモの携帯向けに最初出たのかな。で、私は DS の方でプレイしました。白紙になったはずのこれまでの冒険の記録が綴られたジミニーメモに、彼らの痛みを癒しに戻らなければならないというメッセージが現れる。王様はメッセージの意味を探ろうとするが、メモのデータを再現した世界はバグに侵されてしまっていた。データの世界を修復するため、王様はデータの中の空にバグを取り除いてもらうことを思いつく。データ世界のディスティニーアイランドを冒険していた空は、黒いコートを着た人物から傷を癒すには鍵穴を出現させなければならないことを教えられる。空がトラバースタウンの鍵穴を出現させて次の世界へ向かっている頃、ディズニーキャッスルではメモに新たなメッセージが現れていた。城内にもハートレスが現れたことに異変を感じた王様は、自分たちがいつの間にか室内に閉じ込められていたことを知る。空は再び黒コートの人物と遭遇する。黒コートの人物を追ってたどり着いた場所は、なぜか王様たちのいる部屋だった。驚く一同に黒コートの人物、データリクも現れて事情を説明する。メモがデータを保護するためにリクをバックアップとして選んでいたのだ。そしてメモ自体ともいえるデータリクは、メモの謎を解くために王様たちを部屋ごとデータ世界に取り込んだのだった。その時データ世界と現実世界との道が何者かに奪われてしまう。空は王様たちが現実世界へ帰る道を見つけるため、再びデータ世界の修復に向かう。道を奪ったのはマレフィセントの仲間であるピートだった。ピートはマレフィセントと共にデータ世界から現実世界へ闇を送り込もうとしていた。それを阻止しようとした空はマレフィセントにキーブレードを破壊されてしまう。そしてリクまでもが連れ去られてしまう。リクの救出に向かった王様を追った空は、ドナルド、グーフィーとの絆の力でキーブレードを復活させる。ピートはバグを植え付けたリクを空に差し向けるが、空と戦ったリクはバグの影響で倒れてしまう。リクを助けるために入ったリクのデータ世界で、空はマレフィセントを倒す。そしてデータ世界そのものを消そうとしていた元凶である空のハートレスバグを倒したことで、ジミニーメモが完全に修復される。修復されたデータは初期状態に戻る。データ空は王様と別れを交わし、扉を閉じるのだった。しかし、ジミニーメモのメッセージの謎は解けないまま、現実世界に戻った王様たちに再びデータリクから追加データが見つかったことを知らされる。追加データを探るために王様は再びデータ空の力を借りることにする。追加データの世界は空の心に痛みを負わせる世界だった。そして、
痛みを抱える覚悟をしたとき、空の前にナミネが現れる。ナミネは空の中には空に連なる者たちの痛みの記憶があることを伝えるのだった。ジミニーメモのメッセージはそれを伝えるものだった。王様は彼らの痛みを癒して目覚めさせることを心に誓う。王様が空に宛てて手紙を書いている。手紙には空に連なる者の悲しみと、それを癒せるのは空だけだと書かれていた。これがコーデットの内容ですね。私がやったのは DS 版なのでリコーデットっていうやつなんですけど、チェインオブメモリーズもゲームボーイアドバンスのはやったことなくて、リチェインオブメモリーズという PS2 のかなの方をやりましたけど、こんな内容でした。だから主に冒険するのは現実世界ではなくて、ジミニーメモのデータの中の過去の記録された世界というか、確かそんな世界だった気がします。やっと奥のワールドに行けるようになりましたね。やったここはワールドが2つしかないんですね。バトルレベル26、バトルレベル34？ マジで？マジで言ってるそれ。全然レベル足りないんですけど。一気に跳ね上がりすぎじゃないですか？やっぱこのバトルレベル低い方をクリアしたら前のワールドにもう一回戻ったりするんですかね。だからちょっとレベルが離れてるのかな。じゃあ今度からカントリーオブザマスケティアまた読めないよマスケティアここに行きたいと思います。今回のパートはちょっとねキリがいいので、ここで一度区切りを入れたいと思いますが、もしよかったらまた次回以降も見ていただけると嬉しいです。ここまでご視聴くださってありがとうございました。それでは。